今日発表された一つ目のアップデート情報を見ていきましょう。まずドラゴンレベル5の追加、そして閉鎖画面の改善、そしてターンホール9にエアスイーパーが一つ追加されるというアップデートです。はい、こちらがですねドラゴンレベル5のビジュアルとなっております。この動画見てるだけでなんかもうご飯60杯くらいいけそうな気するんですけどね。はい、ということで早速このドラゴンが攻めるリプレイを見ていきましょう。とその前にですね、こちら閉鎖画面の改善ということなんですけれども、このように下にですねタブがつくことによって、いちいちこうね閉鎖を作ってこう左の矢印とか押さなくても、どんどん下からどんどんタブからですね、ユニットを生産することができます。そしてこのように、いや非常にですねこれ分かりやすくてですねいいですよね。はい、まずこのようにドラゴンが出てきましたね。下の方の攻める、ユニットのですねユニットもですね非常にこうビジュアルが非常に変更されていますね。そしてこのドララッシュ、タウンホール8じゃなくてタウンホール10、カンストムラリホグラッシュじゃないわ、神々だな今日、ドラランシュということで、これ通用するんですかね。これはちょっと見ていきましょう。これ破壊力とかも見ていきたいですね。いや、やはりこのアーチャータワーレベル13にターゲットを取られたドラゴンをですね見てほしいんですけれども、減ってないんすよね、まあ、減ってますよもちろん。しかしやっぱりその体力面そして攻撃力面非常に上がっていると思います。さあ こんな感じでですね、ドラゴンラッシュできてしまうのかと。まあエアスイーパーがレベル6がねタウンホール10ですと2つつくということで、やはりドラゴンラッシュっていうのも厳しくなってくるのかなと、調整的にはバランス的にはいいかなと思います。ということで非常に楽しみなドラゴン、そして、弊社画面の改善、そしてですね最後にタウンホール級でエアスイーパーが1つ追加されるというアップデート情報1でした。これからもですね随時アップデート情報公式ツイッターの方で、アップされていくと思うので、ぜひともそちらもご確認ください。ということでご視聴ありがとうございました。